じゃあここでケイ君の、ご両親はどちらへお座りですか。あ、どうする？来ていただけますか。あのこちらへちょっと来ていただけますか。心に、感謝の言葉、これまでの言葉を、頂戴いたします。私が頂戴するみたいな。違いますよ。はい。手紙書いてきたんですけど、ちょっとどこ行ったんですか、ね、ちょっと待って。ここなんか。どこにあります。ここに。帽子。ちょっと、三井さん、ちょっと。何やってくれちゃってるんですか。帽子の中に隠さないでくださいよ。じゃあまあ、今ちょっと笑えない小芝居は置いといて、ご来場の皆様、ちょっと本日は私たちブルームのライブにお越しくださいまして本当にありがとうございます。今日この場をお借りしまして、ちょっと今までずっと迷惑かけ続けたちょっと親に、そう、感謝の気持ちちょっと述べたいと思います。お父さん、母さん、ここまで育ててくれてありがとう。少しずつ振り返ると、自分は親に言うことまともに聞かない、ちょっと困った子供でしたね。そんな自分もちょっと大阪に自分の目標を達成するために、ちょっとまた親元を離れてまた心配かけるようになります。まあしばらくですね、またちょっと優しく見守ってくれるとありがたいです。めちゃくちゃ月並みの言葉なんですけど、まあ、これが僕の本心です。ありがとうございます。出てもいいという方は、あのこちらに全部上がっていただいて、一緒に大合唱して送っていただきたいんですが、水木さんを助けてあげてください誰もいないあ、映ったら嫌なんか。じゃあ皆さんこっち見て歌います、ね、ここに来ていただいて、ああいいですね、頭の後ろだけが見える